ちゃん、せっちゃん、ご飯食べる？せっちゃん、ご飯は？せっちゃん、こっち。うん。ここに来てくれる？こっち。食べるの？何してるの？せっちゃん、ご飯食べる？はいってするの？もう入ってしてるの？入って。早いな。ご飯食べる？じゃあご飯。ね。ちょっと待ってね。待ってくださいね。ちょっとごめんね。ちょっと残ってるよ。パパのご飯が。ぐらい。待って、まだ。ちょっと待って。入ってしてんのこれ。入ってするのが早いな。で、お手手はお手手。はい。はい。みこさん。みこさんね。行きましょうか。あれ。ほら。せいちゃん行くね。食べる？行くよ。食べないのせっちゃん。ベッドだけ？うん。腕はこっちだよ。もうできてる。もうおやつ終わったんだって。さっき食べたやん。もうおやつ終わったんだって。
だいたいこのモード入ると危ないよ、これ。絡んでくるよ、もう。さっき食べたでしょ ?3 個。出て。おやつじゃないの？遊びたいの？遊ぶ？じゃあ遊ぶか？耳ピーってしてるけど。こっち？シテさんはチャンネル登録を待っています。